株式会社福田は検査装置メーカーです。 MSX シリーズは水晶振動子、MEMSデバイス、光デバイス、各種センサーなどの小型電子部品向けの気密検査装置で、パッケージの不良品を見つけます。ボンビング、グロスリーク、ファインリークの3工程を全自動で行うことができます。アメリカの規格であるミルスペックやジス規格の検査基準をもとに開発されています。製品寿命の長いデバイスはシール不良があると本来の役割が果たせないため、性能や品質を保つために高い密封性が求められます。装置に投入されたワークは搬送され、キャリアに1個ずつ並べられます。搬送に画像処理技術を取り入れ、ワークを並べる際に位置ずれが起こりにくいように精度を向上し、高速搬送が可能になりました。並べられたワークはヘリウムガスを充填するボンビング工程へと移ります。ボンビング工程ではヘリウムガスを500キロパスカルで1時間充填します。正しい検査を行うためにボンビング条件とボンビング後の放置時間、グロスリークの敷地を正確に管理する必要があります。グロスリークテスト、ファインリークテストを順番に行います。グロスリークテストはカプセル内部の圧力変化で漏れを検出し、 8.5×10 のマイナス8乗以上の大リークを計測します。ファインリークテストはワークから漏れ出るヘリウムガスを検出し、 1×10 のマイナス9乗から 3×10 のマイナス6乗までの微小リークを計測します。検査工程や各種設定の確認、変更、グロスリーク、ファインリークのテスト結果などは右側の画面やタッチパネルで確認することができます。1008と1210サイズのリーク不良がない基準となるワークの交換は装置背面で行います。手元の開閉ボタンにより基準ワークの段取り替えができます。前面、側面、背面の3方向から扉の開閉ができるため、メンテナンスやワークの出し入れがしやすくなっています。